今、この国は分断の時代を生きている。SNS には誰かを叩く言葉が溢れ、違いを恐れ、争うことが当たり前のようになった。けれど、私たちは本当にそんな国を望んでいるのだろうか。日本の力は対立ではなく調和にあった。異なるものを受け入れ、調和の中で共に生きる力。それこそがこの国の誇りであり、美しさだった。今こそ、その心を取り戻す時だ。誰かを責めるより、手を取り合う勇気を。女性天皇。それは、争いではなく、調和の象徴。静かな力で、この国をもう一度つなぐ存在。奪われた調和を、もう一度、私たちの手で、